おはようございます。ヤンチャです。2023年6月18日日曜日の朝です。タイマー15分。はい、15分のカウントダウン、よろしくお願いします。ぶっ殺せ。よいしょ。運動はいやりますか。さてと、よいしょ。2分45秒はい始まりましたと。きつい。わ、カメラ近いつもカメラの位置が適当なんですよね。今日の天気、今日の天気は晴れ、最高32度、最低21度だって。いや暑そうですね。散歩行くんだけど、ふう、朝刊見ますか。今日の世の中、何女性が買える IT 後進国。なるほどね。女性のテック人材が増えている。方法、22%、 この10年で7ポイント高まった。まあそうっすよね。別にね、誰でもできる、誰でもできるっていうと語弊があるんですけど、男性だけがやるような仕事じゃないですからね。ぐお、厳しい。専門教育は不足してますと。はいはい、なるほどね。まあそれが課題ですか。ふう、辛い。ちょっと次の話題いくか。まだあと1分以上ある。何閉じた大学呪縛解け方法。沖縄科学技術大学院。なるほど。日本企業博士雇う気ないこれはパワーワードではこれはひどい。はあ、でも実際そうですよね。博士を博士として雇うっていう、そういうなんかポジションがあんまないですよね。あと何かな。緩和継続、円売りに拍車。また円安ですか。どっぽ安。はあ、つら。大変ですね。また輸入物の値段が上がると。何あとは得意の外交、解散戦略左右。なるほど。岸田政権が、なるほど、よくわからない。次、米 EV 急速充電、テスラ式が標準に。なるほど、スタンダードを取ったと。グオー、 GM とフォードが採用したと。まあね、インフラがありますからね。グオー、はい。そしてけん玉、よし。はい、やりますか。一応止めけん5回。ダメだ舐めてるとダメだということを学ぶのにやるのは、はい、いいですね。はい、2/3/2/4/3、はい、5/4/6/4/7/4、やばいやばいやばい、8/4、やばい9/5、よしよし、 OK で、飛行機、昨日飛行機10/4まで行ったんですよね。なんと、はよし、1/1、なんか分かってきた。ほ、2/1、3/1、ほ、4/1、やっぱダメかほ、5/1、6/2、よしよし、いいぞ。ほ、7/3、はい、
と8分の4。よしよしよし。お、9分の4。は、10分の4。うん、なんか悪くない。次フリケン5回。どっちかっていうとフリケンの方がやばい。1分の1、2分の1、3分の1、よっと、4分の2、5分の3、6分の4、7分の4、8分の5、よし、いいぞ。なんとなく分かってきた。次、剣一周。はよいしょ。はい、1分の1、よいしょ、2分の1、よいしょ、3分の1、よっと、ほ、4分の1、よいしょ、ほ、5分の1、よいしょ、6分の2、ん、6分の3か、6分の3、よいしょ、ほ、7分の3、は、8分の3、よっと、9分の3、やばい、ほ、10分の3、うん、惜しい。次、日本一周。あー、ダメだ、1分の0、よいしょ、2分の0、やばいやばい。これもね、4回成功すればいいからね。正体剣、あれ、4分の0、は、5分の0、よいしょ、よし、6分の1、よっと、7分の1、よいしょ、8分の1、9分の2、よしよし、よしよしじゃないんだよな。10分の2か。まあこんなもんか。次、世界一周。小、大、中、剣。ダメか。1分の0。小、大、中。2分の0。はい、3分の1。よいしょ。4分の1。よいしょ。5分の1。なんとなく感覚がつかめつつある。今5分の1、よいしょ、ほ、6分の1、は、よいしょ、7分の2、はいはい、いいぞ、よいしょ、ほ、よいしょ、8分の2、よいしょ、9分の2、よいしょ、ほ、10分の2、うん、惜しい。どれも結構惜しい。なんか分かってきたのは、こう、この剣の先っぽを手の延長だという感覚ができてるといい。なんか分かりますかね。これを指の先なんだと思う。ここに神経を通わせるみたいな感覚があるとうまくいく感じがしますね。なんか止め剣の練習とかをしてる時に顕著なんですけど、なんか適当にポンって上げた時も、なんか穴の位置と指先だったらなんかできるわけじゃないですか。要するに、まあ、こういうことですよ。なんかこのこれが仮に指だったら、指をこうやって穴に刺すのはできるじゃないですか。できねえわ。いや、まあ指が太いから無理なんですけど、だいたい穴の位置に指を置くっていうのはできるじゃないですか。だからその感覚で剣先が指の先であるかのようにこう剣を操れればいけそうということが分かった。ふう、いや、まだできてないんですけど、多分それがね、真髄なんだと思う。東大、まあ、じゃあ東大はどうなんだっていう。東大はまあ、東大はまあまた別の話ですけど、この玉を指の延長にすればいい。は、うわうわうわ。今4分の0、は、5分の0、
ちゃんと揺れてない状態にしてからじゃないとダメかな。はよし、5分の1、はい、いいですね。ほ、ダメか、6分の1、よいしょ、うん、手に当たっちゃってる7分の1、は、8分の1、よいしょ、9分の1、ちょっと待って、ほ、うん、こう、くっダメかキープがむずすぎるんだよな。はあ、なるほどね。一応剣先滑りもやっときます。はあ、剣先滑りもさっき言った剣先を指先であるかのように神経をこう延長するみたいな感覚でやると割とそんなんできるにはできるに決まってるじゃんみたいになる。はあ、なんか分かってきた。は、はい、いいですね。なんか剣玉すごい分かってきた本当かなんかやっぱりここの先っぽに神経を通わせるっていうことが大事だと分かってきた。はい、指の延長であるかのように扱う。いや全然今入ってないけど剣に。ほ、こうやって穴を見た時に指を入れるかのようにこう、ここを指先だと錯覚することが大事入んねえな偉そうなことを言っておいて全然入らないけど、いやでもね多分間違ってないと思うんだよな。はあ、使っているものに神経を巡らせるっていうのがきっとコツなんでしょうね。となるともしかしたらあのキューブ、スピードキューブもキューブにこう神経を通わせるといいの体の一部であるかのようにこう動かすというのがいいのかもしれませんね。はあ、さてと今日何の話しようかなと思って、なんか何の話しようかなって毎日毎日何の話しようかなっていういやあのね、なんかネタを仕入れてきて話さなきゃいけないっていうのをやめたいんですよね。なんかヤンチャクラブはそもそもわしのこう人生を単に一部分切り取って開陳しているだけのあのチャンネルなので、なんかそのために何かをやるとかあんまりしたくないんですよね本当はね。ありのままをね出す、もちろんヤンチャクラブの活動の中から人生に何かフィードバックがあってその結果変わった人生をこうヤンチャクラブにこう映し出すのはありなんですけど、ヤンチャクラブのためだけに何かをするっていうのをあんまりやりたくないあの唯一例外としてはカメラとかですね、ヤンチャクラブにヤンチャクラブをやるのに必要な機材を仕入れるとかはまあいいんですけど、ヤンチャクラブのため、つまり明日の朝何かをこうカメラ越しに報告するためになんかその取り繕うように何かをするっていうのをやりたくないんですよなのでそこがね悩ましいとこなんですよね。だ 常々そうなっていないかっていうのを自分に問いながらやってるとこある。うん、さて今日の話1個目、これこれなんかツイッターで話題になってたので見た人も多いかもしれませんけど、かわいいエンジニアリングっていう本がなんかアマゾンで売ってて、でなんか英語の本なんですけど、こういうやつなんかね定価21,466円のところなんと 80% オフで2,602円とか言って安すぎるとか言ってなんかみんな買ってて、いやみんなかな、いや多分数人買ってたと思うけど、とりあえず買っとくかとか言って買ってて、わしもなんか釣られて買っちゃったんですけど、
よく考えたら買う必要あったかみたいな本当にやっちまったな。なんかペーパーバッグっていうやつですかね、このハードカバーじゃないこういう本ですけどなんかわしの中でペーパーバッグっていうと、なんていうの、わらばんしみたいななんかかまどに火をつける時の焚き付けに超良さそうみたいな感じの本がなんかイメージされるんですけど、これはなんかちゃんとなんかフルカラーのいい感じのプリントになってますね。なんですけどすごくて、なんかこれ英語の本なんですけど、最後の方になんか乱調楽調本のお問い合わせは amazon.co.jp のカスタマーサービスへって日本語で書いてあるんですねこれはどういうことなんだろう。あの Kindle 版の内容とかをオンデマンドで注文があってからスッて出してきてるってことなのかな、わかんないですけど、ちゃんとオフセットになってるから割とちゃんとしてると思うんだけど、これどういうことオンデマンド無在庫販売してるってこと。そして元々の値付けが 21,466 円っていうのはどういうことなの何もわからない。はあ、どういうことなんでしょうね。とりあえずでも買ったからには読まなきゃいけないんですけど、まあ、英語の本じゃないですか、英語の本読むのかと思って辛いとりあえずあの2章まで読みましたけど、2章第1章はイントロダクションってことで、あのかわいいエンジニアリングの What is かわいいエンジニアリングとか言って、なんか This chapter is mainlyベースドオンレフツ1から3要するに可愛いっていう概念について、まあ、実は日本語が元ですよとか、その日本における可愛いの歴史とか、なんかどういう経緯で可愛いというものがこう概念として出てきたかとか、そういう話ですね。数ページ、あの4、5ページですか、4、5ページにわたってそれを説明してるだけですね。はい。で第2章は、システマティックスタディオンカワイイエンジニアリング、カワイイ工学、まあカワイイエンジニアリングは、まあ、カワイイ工学と、まあ、名付けるとして、カワイイ工学のこう体系的な学習みたいなカワイイ工学の体系ってことですね。はい、体系的にね、体系的にやるにあたっては、まあ、数字が大事ってことですかね。なので、まあ、アンケートベースで定量的に可愛いを分析してみましょうみたいな。あの、可愛い形とはとか、可愛い色、そして可愛いテクスチャー。テクスチャー。なんか岩っぽいやつとかレンガっぽいやつとか、あの何、紙とか革とか、そういうなんかいろいろな手触りのテクスチャーってあるじゃないですか。あれとあと音可愛い響き、可愛い周波数みたいなやつをこう数字で分けて、アンケートベースでどれが可愛いですかみたいな。そして究極の可愛い形、色、テクスチャー、音の物体を作っていくぜみたいな、そういう話ですか。はあ、なるほどねっていう、いや、なるほどねとしか言いようがないよね。まあ工学っていう、エンジニアリングっていうから工学なんですよね。で工学、なんか私も大学の頃に、私はやってないんですけど、隣の研究室でなんか関西工学っていうのをやってて、関西工学学会みたいなやつがあるんですよね。なんか人間の感性にこう働きかけるというか、感性に合わせたヒューマンインターフェースとか、そういうやつの研究をなんかやってる人たちがいたから、あの隣だったからちょくちょく話はしていたけど、実際に何をやってたのかはそこまでよく知らないけど、
なんかこういうことやってたような、こういう実験とか、なんて言うんですか、あのアンケートとかに協力したりしてた気がするちょっと懐かしいですよね。はあ、なんかね、まあちょっと読もうかなという気はするんですけど、今のところはあんまり面白くないそう困ったことに。はあ、いやでもまだ多分ね、触りの部分だからだと思うんですけどね、こっからきっと面白くなるに違いないんだけど、案外面白くないんだよな。なんというか、わしにとっての発見みたいなやつが、これを読んでも今のところあんまりないっていうか。うん。でまあこういうなんか英語の本とかは、そんなに英語をバリバリ読めるわけじゃないから、なんかどうやって英語の本を読むかね、なんか電子書籍とかだったらなんか一括で翻訳とかにぶち込んで読むんですけど、紙の本だとそうもいかないじゃないですか。そういう時にどうするかっていうと、スマホであの Google アプリを開いて、で Google アプリの中のなんか画像検索みたいなセクションにこう移動して、でなんかなんだっけ、トランスレートっていうなんかサブメニューを選ぶと、なんかカメラで映ってるものにこう映り込んでいる英語を全部翻訳してくれるっていう機能があって、 Google レンズっていうやつそれがめちゃくちゃ便利なので、それでページをバーってこうざっくりとした翻訳を見ながらバーっと読み進んでいって、なんか意味が取れないなっていうところだけ英語を読むみたいなそうすることによって3章まではすげえちょっぱやで読めましたよ。はあ、まあそんな読み方なんで、ちゃんとなんかここに書いてある伝えたいことがわしに伝わってるかどうかがわからないので、それで面白くないとか言われても困るかもしれないけどただ、うん、そんなに全ての英文をゴリゴリ読むのはちょっとわしもう無理だな。はあ、なんかね、まあちゃんと数字が出てるのは偉いんですけど、具体的にどうやって数字を取ってるかっていうと、今のところアンケートベースなんで、なかなかね、そうなんだっていう感じにしかなんないっていうかいやまあ分かってますよ、なんかアンケートもある程度その母数があれば代表性があるとかって言いたいわけでしょ代表性があるから優位に違いますっていうことが言いたいんだと思うんですけど、ふえ、まあなんか結果がどうだったかっていうより、なんかどういう風に何を明らかにしたかったかが分かって、で実際なんか実験とか調査をしてみたら優位に差があったっていうことが繰り返されているだけなんで、まあ論文集みたいな感じなんですかね。これメルカリで売れるかな分かんないけど別にこれは家に置いておいて、なんかふとした時に読み返したいと思わないから、なんかあれだな。はあ、まあ誰か読みたい人がいたらわしの後に、はい、読んでください。はあ、ちょっとね、本当にお金がないと言っておきながらこういうのを買ってしまったのがちょっとね悔やまれるこういう細かい2602円とはいえ、細かい出費をやめたい。2602円は細かくないよいや割とでかいよ。はあ、やめたいですね。さてと、昨日だっけ忘れたけど、あれなんですよね、父の日なんですよね。だからなんか父の日でチョコレートをもらった、トウキビハイミルクチョコ。うん。なんか父の日っていうと、なんかアマゾンとかで調べるとっていうよりも、まあ自分から能動的に調べるわけじゃなくて、パッシブに父の日フェアとか言って出てくるのは大体ビールですよね。
そんなにみんなお父さん家でなんかビール飲むのあんまイメージないんですけど、なんか家で晩酌する人結構多いんですかね、未だに。わしは本当に家で全く酒を飲まないので、なんかね、父の日にビールとかもらっても困るから、まあ、家族もみんなね、わしが家で酒を飲まないこと分かってるから、だからチョコレートとかくれるわけですけどね。いや、そんなにみんなビールとかなのかな。あとはなんだっけ、昨日イトーヨーカドー行ったら、あのジンベエとかね、ジンベエはいいかもしんないですね。あのジンベエってなんか浴衣みたいなやつ、あれいいな。なんかジンベエ売ってんの見かけていいなと思ったけど、なんか父の日のプレゼントに最適とかって書いてあるやつを、なんかわしが買ってわしが着んのやだなと思って誰かくれよって思いながら通り過ぎたんだけど、はあ、いや別にくれなくていいんですけど、はい、あの別にわしは家族に父の日だからといって何か父にくれるものはないのかとかって言うつもりは全くないのでなぜならわしが何とかの日とかで何かをあげたくないから面倒だしなんか子供の日とかでね、別に子供に、はい、子供の日の何かだよとかあげないじゃないですか。はあ、なんかね、はい、そう、なんとかの日とか別にわしは、はい。まあ、誕生日プレゼントとかをね、あげるのはいいんですけど、なんかね、長男に、あの、あれをあげましたけど、なんだっけ、ヘッドホン。すごい喜んでた、なんか、あの、ソニーの。ゲーミングヘッドホンね、360度から音が聞こえるとかって言ってたあれはな、どうやってるんですかね。あの4極のプラグなんですけど、それでもなんかちゃんと360度になるっていうのは、こう、何ですか、サラウンドですよね、基本的にはね。4極ってことは4曲なんかいや、わし詳しくないので何も分かんないんですけど、普通は3曲ですよね。で、1個2個右左アースみたいな感じなんですか、分かんないけど。だとして4曲の場合、右左マイクアースみたいな感じじゃないですか、多分ですけど、知らんけどだとするとこう L と R だけでこうなんかね、さもこう360度であるかのように、こう斜め後ろに人がいるみたいな感じのことを表現するのって、やっぱ強弱でいい感じに表現してるんですかね。本当だったら何 7.1 ちゃんとかにしなきゃいけない。 7.1 ちゃんのステレオミニプラグとかどうなるのすごいしましまみたいになるそういう感じになるのかな、分かんないですけど。あれかな、あの光ファイバーとかでつなぐことになるのかな、よく分かんないですけど。はあ、まあ何かしらいい感じにしてるんでしょうね。なんかパソコン側にその360度音響に、立体音響になるようにする別のアプリを入れなきゃいけないとかって書いてあって、それを入れたからなってんですかね。はい、ふう、次の話ですがもう過ぎてんだよな、15分な。ちょっと手短にやっていくか。次の話、昨日なんか読むぜって言ってたやつ、23区大逆転をちょっと読んでます。はい、23区大逆転ね、うん、まあまあ面白いっちゃ面白いんですけど、いわゆるなんか東京論みたいな感じですか。東京はいかにこうどの辺にどういう人口、どういう年齢層の人口が集中しているかとか、あるいは出ていくかとかっていう出入りの話とか、地価がどういうふうに変わってるかとか、歴史的には、まあ、都心っていうのはもっと狭い地域であって、足立区とかこの辺は昔はもう田んぼだらけだったよねとか、でも地方から人が流入してくるにあたって最初に入ってくるのはやっぱり下町エリアっていうことになるので、東京が高度経済成長とか、まあ、もっと昔に
構やっぱり栄えていた原動力っていうのは下町に人が大量に流入してきたからこそみたいななので東京といえば下町なんだぜみたいなことがどうやら言いたいらしい。まだ一章とかですけど読んでんの、そういう方向に結論付けたいという雰囲気を感じる。うん。でなんだっけ、家の広さ、広い家のなんか定義、広い家っていうのは200平米以上だということが言いたいらしくて、200平米以上の家が一番多い区はどこかっていうと、なんか世田谷区らしい。世田谷区でかいですもんね。足立区とそう変わらんでかさありますけど、人口はそんなにそこまで多くない、わかんないけど、人口密度が低い分広くなりがちなんですかね、わかんないですけど、確かになんか戸建ての高級住宅街っていうと世田谷区っていうイメージありますよね。いわゆるサザエさんみたいなイメージ、もうサザエさんって言っちゃっていいのかね。サザエさんってもう何周年なんですか、あれって100周年ぐらい。わかんないけど、100はないか、100だと100年前の漫画とかだと野良黒とかですか、まだわかんないですけどね、もう相当古いですよねサザエさんね。世田谷区、あと杉並区とか目黒区とか、まあ、そんな感じらしい。で一方で狭い家はやっぱり足立区、葛飾区、江戸川区っていうことらしい。なるほどねっていう、西部山手と東部下町を対比してるんですね。ふう。あとは何だろう、所得水準の話とかそういう感じっぽいですね。あと何何、専業主婦から見える町の格付け、格付け。うん、なんか話題がすごい、あ、とっちらかってるっていうか、とっちらかってるとは言わないのか、同じテーマでちゃんと、これは統一感あるのかな、こういう話は。あと治安の話ですか。東京都東部は本当に危ないのか。国勢調査とか。なんか2015年の国勢調査で23区で足立区だけ人口が減ったらしいんですよね。でなんか1万3000人ぐらい5年間ぐらいで人口が減ったらしくて、なんかそれで足立区は危ないみたいな感じになったらしいんですけど、別に1万3000人減ったからって足立区で1万3000人死んだわけじゃないんですよね多分ね。なんで減ったとされてるんだろうな、これなんか国勢調査でバグってたんじゃないか説みたいな。うん、東京都としては国勢調査の結果が発表されるまでは足立区の人口は1万人増ぐらいを想定してたのに、急になんか1万3000人ぐらい減ってて、どうしたどうした足立区みたいになってるっていう、なんですかね。2015年の国勢調査ってことは2010年から2015年の間なんで、311があったっていう期間なんですよね。なんかなのでどういうことだから。でも足立区だけそんな異常に減るっていうのをね、いやだってさっきなんかグラフがありましたけど、グラフっていうか表がありましたけど、マジで異常に足立区だけ減ってて、どうしたどうしたっていう感じだったんですよね。そう、次の足立区の次の人口増加率は葛飾区だったんですけど、それはプラス 0.1% だったのに対して、足立区だけマイナス 1.9% とか言って、異常ですよね。何だったんですかね、まあいっか。こんな話ばっかりしてると時間がいくらあっても足らんか。まあなんかもうちょっとちゃんと読むか。はい、なんかね、その足立区基本計画審議会のなんか公募委員になったからにはこういう本を読んでいこうという。いや別にそんなわけじゃないんですけど、たまたま目についたから読んでるだけなんですけど、まあ、これを読んだ後はあれですかね、前年度の足立区基本計画の
結構分厚い PDF を読んでいきますかね。はあ、たくさん読まなきゃいけないものあるな。さて、ちょっともう時間がいい時間なんで、そろそろ出かけようかな。なんかそんなにピーカンデリというわけでもないから、まあ出かけるのにはいいかもしれないですね。今日は散歩行くんですけど、辰巳エリアでいい感じの海沿いをなんか歩いて、なんかやったぜってしようと思います意味がわからないかもしれないけど、はい、なんで明日散歩の様子をお届けします。じゃあバイバイ。